はい、皆さんこんにちは。レック不動産鑑定士講座で、鑑定理論という科目の講師をしております、不動産鑑定士の川原と言います。では2024豪華基礎講座鑑定理論、第1回講義を行っていきます。まずはね、1回目の講義なので少し、ガイダンス的なことからお話をさせていただきます。不動産鑑定試験はですね、単刀式試験と論文式試験ですね、2段階選抜方式になっています。でこの単刀論文いずれでも出題される科目がこれから学んでいきます鑑定理論という科目になってきます。で、鑑定理論についてまずですね、初めに受講していただく、基礎知識をインプットしていく講座がこれから学んでいきます、豪華基礎講座ですね、全20回ということになってきます。単刀論文共通の知識をですね、講義していきます。ただ単刀式試験合格しないと論文式試験ですね、受けることができませんので、講義の進め方としましては担当対策をメインとして講義をですね、進めていきます。なのでまずは担当式試験の概要から確認をしていきます。はい、まずは試験期日はと言いますと、例年ですね、5月の第2日曜日母の日が、試験日程ということになってきます。正式には年明け1月ぐらいに発表されるんですけど、例年通りならば皆さんが受けるべき2024年度の担当式試験は5月の12日は日曜日が試験予定日ということになってきます。で常に逆算して意識をして学習していくことが重要です。あっという間に本試験来ますので、残り何日ですね、意識をして学習進めていくようにしてください。あと余談なんですけど、受験手続きですね、年明けの2月の下旬から3月の上旬ぐらいが受験手続きの期間になっています。で毎年一人一人ですね、受験手続き忘れてしまったって方いるんですけど、そればかりは私どうすることもできませんので、受験手続きだけはですね、2月の下旬から3月の上旬ですね、忘れないようにしてください。はい、でどのような科目で試験が課せられるかというと、行政法規という科目と鑑定理論という科目ですね、2科目で試験が課せられます。まずは行政法規ですね。不動産買って気ままに使えるものではありません。さまざまな、規制法律があります。建築基準法とか都市計画法とか、そういった法律名って聞いたことないでしょうか。そういった不動産に関する37の法律について学んでいくのがこの行政法規という科目になってきます。もしも宅建試験とか勉強された方は、その勉強されたことの4割ぐらいが重なってくるのがこの行政法規という科目になってきます。一方鑑定理論ですね、鑑定をする際の理論考え方を学んでいく、なかなかね大学とかでも学ばないようなほとんどの方が初めて学んでいく科目がですね、この鑑定理論という科目です。鑑定士としての、専門科目ということになってきます。で試験時間をと言いますと、各科目2時間ずつで問題を解いていきます。でどのような形式で出題がなされるかというと、お宅のマークシート方式で各科目40問ずつ出題されます。宅建試験とか受けられた方は、宅建試験というのは4つの選択肢が与えられていて、1つを選択する、4択ので50問が出されていたと思うんですけど、鑑定試験は、5択のマークシート方式でそれぞれ40問ずつ出題されます。で、1問 2.5 点と配点されてまして、でかける40問なんで100点満点、2科目合計で200点満点で試験が行われます。ではどの程度の点数を取れば合格することができるのか、合格ラインですね、願書には総合点でおおむね7割と示されています。つまり200点満点なんで、140点ぐらいが一応合格ラインですね。ただ鑑定士の試験はですね、相対評価の試験ということになってきます。問題の難易度が高ければレベルは下がりますし、優しければレベルは上がってくるということですね。で、直近ですね、令和4年度の担当本試験はですね、じゃあ何点で合格することができたかと言いますと、一応150点でしたね。7割5分、少し高めの、問題が比較的優しめだったので少し高めの合格ラインになっていました。で合格するためには科目ごとに一定の点数が必要となっています。それぞれの科目ごとに、最低ラインが設定されています。つまり例えば合格ラインが140点で総合点で140点を超えたとしても、それぞれの科目の最低ラインをね、どちらかが下回っていると合格することはできない、そういった設定になっています。受験生の平均点というのが公表されるんですけど、大体その、平均点のちょい下ぐらいが最低ラインですね、設定されて、比較的高めの設定ラインですね。なのでなんかどちらか一方だけ高い点数を取って合格するという戦略を取ることができませんので、鑑定理論行政法規ですね、バランスよく学習をしていく必要があります。ただ近年の本試験は行政法規の方が難易度がですね、そこで高い難しい
傾向がありますので、なので鑑定理論として皆さんが目標とすべきクリアラインとしましては、鑑定理論で40問中32問ですね、80点クリアを目標にしていただきたいということになってきます。ポジティブに40問中8問間違えても合格することができるんだってことです。満点は不要ということになってきます。はい、ではね、敵をやっつけるためには敵を知る必要がありますので、実際の担当本試験ですね、確認していきます。これ実際の担当本試験問題です。遠洋版の A4 版の本試験問題ということになってきます。ね、拡大していきますと、これ令和4年度の担当式試験ということになっていきます。今これ収録しているのは令和5年度の担当本試験の、ね、前に収録してますので、直近の本試験問題がこの令和4年の本試験問題ということになっていきます。で、不動産の鑑定評価に関する理論、略して鑑定理論と呼ばれます。で、満点が100点で試験時間が2時間ですね。で、午前中10時から12時2時間で行政法規の問題を解きまして、1時間半の休憩を挟みまして、午後の1時半から3時半2時間で鑑定理論の問題を解いていく、そういった、ね、スケジュールになっています。いくつか注意事項があるんですけど、縦さん問題用紙は表紙を含めて32ページですね。やはり40問ありますので、それなりの分量があります。あとマークする際の筆記用具なんですけど、HB または B の黒の鉛筆が指示されています。シャーペンは使えないんですね。シャーペンというのはマークシートの読み取り機が読み取らないことがあるようですので、試験で指示されている筆記用具は、黒の鉛筆が指示されています。なのでなかなか最近ね、鉛筆は使っていないと思うんですけど、ちょっと鉛筆を準備していただきまして、レクの答案練習会は当練の段階からこのね、鉛筆を使ってマークシートにマークをしていくようにしてください。ではいくつかね、問題形式がありますので、問題形式確認していきます。じゃあまずは23ページですね。じゃあ問題29と確認していきます。はい、問題29は括弧1から括弧5という形で5つの選択肢が与えられていて、問題文作業最後、誤っているものはどれかという形式です。誤っているもの、もしくは正しいものを一つ選ぶ、こういった形式のことを単純正誤問題と言ったりします。で、続いてじゃ問題28見ていきましょうね。問題28はイロハニホという形で5つの記述が与えられていて、で、その記述の組み合わせですね、イロ、イホ、ロニ、ハニ、ニホという形で5つの組み合わせ選択肢が示されていまして、で、問題文最後、誤っているものをすべて掲げた組み合わせはどれか、誤っているもの、もしくは正しいものの組み合わせを選ぶ、こういった形式のことを組み合わせ問題と言います。で、続いてでは問題32で見ていきましょう。問題32は一定の記述が与えられていて、その記述の中にイロハニという形で空欄、穴が開いていまして、その穴に入るべき5個の組み合わせが5つですね、選択肢が与えられていて、で、問題文作業最後、空欄に入る語句として正しいものの組み合わせはどれか、こういった形式のことをですね、穴埋め問題と言ったりします。で、鑑定理論40問中最後の2問ほどなんですけど、出される形式がありまして、じゃあちょっとね、最終問題問題40でちょっと見ていきますと、問題40はこう計算に使うですね、数値が前提条件として与えられていて、で、計算結果が5つですね、選択肢が与えられていて、で、計算結果として正しいものはどれか、こういった形式のことを、ね、計算問題と言います。計算問題は高度な数学は不要です。微分とか積分とかに必要ないんですけど、単純にいわゆる指則計算ですね、足し算引き算掛け算割り算で計算することができるんですが、ただポイントは電卓を使うことができないということです。手計算で計算をしていく必要があります。つまり40問中最後の2問ほどですので、限られた時間の中で手計算で、要は焦りながら計算問題を解いていかなきゃなりませんので、どうしてもやっぱり計算ってケアレスミスが起こりやすいんですよね。なので形式の中でも一番ですね、難易度の高い形式がこの計算問題ということになってきます。では、この4つの形式ですね、
どのような割合で出されているかと言いますと、令和4年度の本試験問題ですと、単純整合問題が13問、組み合わせ問題が24問、穴埋め問題が1問の計算問題が2問という形で出されています。この組み合わせ問題が半数以上を占めてますよね。組み合わせ問題というのは、確実な知識があれば、それをヒントに消去法的に正解を導き出すことができるですね。そういった形式、まあ、この4つの形式の中で一番ですね、点数が取りやすい、そういった形式になっています。なのでポイントとしましては、まあ、過去問を中心に確実な知識を増やしていくことが重要なんだということになってきます。まあ、10の不確かな知識よりも5の確実な知識で合格を目指すですね。そういった戦略が重要ということになってきます。では、鑑定理論の科目の特性を説明していきます。では、鑑定理論というのはどういった内容を学習するのか、学習内容ですね。鑑定理論は、不動産鑑定評価基準と留意事項について理解を伴わせて暗記をする、そういった学習内容ということになってきます。不動産鑑定士が判断の拠り所とする条文のようなものがこの不動産鑑定評価基準、略して基準といったりします。その弟分になります留意事項、この基準と留意事項について単なる丸暗記ではなくて理解を伴わせて暗記をしていく、そういった学習内容になってきます。で、鑑定理論は担当論文共通の科目です。じゃあ論文式試験はね、文章を書いていく必要があります。じゃあ鑑定理論の論文式試験というのは、なんか小論文的に自分の考え方を記述するとか、そういった試験かというと、そういった試験じゃないですね。鑑定理論の論文式試験というのは、暗記してきた基準留意事項を問題文に合わせて現場でダーッと吐き出す、書いていく、そういった試験が鑑定理論の論文式試験です。小論文的に自分の考えとかを書くんじゃなくて、暗記してきた基準留意事項を現場でですね、問題文に合わせてバーッと吐き出していく、書いていく、そういった試験が鑑定理論の論文式試験ということになってきます。基準留意事項というのは、試験員との、ね、共通言語、まあ、英語みたいなものです。なので、自分の理解をしっかりと試験にアピールするためには、この基準留意事項をですね、使って回答を作成していかないと、自分の理解をですね、適切にアピールすることができない。論文式試験合格するためには、この基準留意事項の暗記というのが必須となってきます。一方、担当式試験というのはマークシートですので、暗記はそれほど意識する必要はありません。どちらかと言いますと、この理解を伴わせるという方ですかね、理解を伴わせて、まあ、特にキーワードを中心に、まあ、理解をしていくですね、そういった点が担当ですと重要ということになってきます。で、鑑定理論の位置づけなんですが、鑑定理論は担当論文いずれでも相手の半分を占める最重要科目ということになってきます。担当式試験は科目が2科目ですので、鑑定理論相手の半分を占めるんですけど、論文式試験ですね、行政法規という科目は担当式試験だけの科目ですので論文では出されません。で、鑑定理論は専門科目ですので論文式試験でも出題されます。加えて民法経済学会計学ですね、計4科目です。論文式試験は鑑定理論で、民法経済学会計学、計4科目で問題が出されます。ただ鑑定理論は他の科目よりも問題数が多く出されます。なので、論文式試験ですね、600点満点なんですけど、その、ね、半分300点が鑑定理論に配点されています。つまり担当論文いずれでも配点を半分占める最重要科目ですので、鑑定理論を苦手としているようですと、なかなか合格は厳しいですね。そういった位置づけの科目ということになってきます。で、この鑑定理論は担当論文で知識は共通となってまして、アウトプットが異なるということになってきます。基本的には担当特有の知識、論文特有の知識というのはないんですね。担当論文で共通の知識を学んでいきます。この後見ていきますが、基本となるテキストはこれ担当論文共通のテキストということになってきます。じゃあ何が違うかというと、自分の理解を試験員にアピールする方法が違う、アウトプットが異なる、つまりマークシートでマークして自分の理解をアピールするのか、論文文章で書いて自分の理解をアピールするのか、このアウトプットの違いが、担当と論文の違いということになってきます。なので担当論文で知識が共通なので、戦略としましてはぜひですね、鑑定理論を得意にして担当式試験ですね、合格をしていただきたいということになってきます。
あ、受かり方ですね。もちろんまずは受かることが重要なんですけど、できれば受かり方、つまりいくら行政法規を得意にしても、行政法規は担当式試験だけで出される科目ですので、これ論文の貯金にはならないんですね。つながっていきません。一方、鑑定理論は担当論文共通の科目ですので、担当段階で鑑定理論を得意にすればするほど、それ論文の貯金になりまして、最終合格を近づけることになってきますので、ぜひ受かり方ですね、鑑定理論の方を得意にして担当式試験ですね、合格をしてもらいたいということになってきます。はい、ではこれから受講していただくですね、この担当合格コースの流れについて説明をしていきます。まずは基礎知識をインプットしていく、この合格基礎講座ですね、鑑定理論20回、行政法規14回の計34回の基礎講座を受講してもらいます。で、続いて行政法規改正対策講座というのを受講していただきます。行政法規、これ法律を学びます。法律というのは改正がなされまして、で、改正点というのは試験でですね、狙われやすい、分野になってきますので、その対策を行っていくのがこの行政法規改正対策講座ですね。全1回の講義ということになってきます。で、続いて担当総まとめ講座ですね、鑑定理論4回、行政法規4回の計8回ということになってきます。こちらはこの合格基礎講座で学んだ基礎知識を今一度まとめて再確認をしていく講座が、この担当総まとめ講座ということになってきます。で、この担当総まとめ講座は鑑定理論全4回の最終回4回目で、先ほど確認したの計算問題の対策を、この担当総まとめ講座の第4回目の講義の方で行っていきます。続いて担当実践答練ですね、鑑定理論3回、行政法規3回です。本試験レベルの実践的な答案練習会ですね、問題を解いていただきます。で、最後総仕上げですね、全日本レベル規模で行われるこの全日本担当公開模擬試験ですね、公開模試を受けていただきまして、5月の本試験に臨んでいただく、そういったねスケジュールになっています。で、講義時間なんですけど、この左の4つピンクでね色塗られているところですね、上にこうインインインって書かれてますね、これ知識をインプットしていく講座なんですけど、このインプット講座については1回あたりの講義時間が 2.5 時間となっています。で、通信生の方はですね、その1回あたり 2.5 時間のですね講義がですね4ユニット制で、構成されています。1ユニット35分前後で、それがかける4ユニットで合計 2.5 時間ね、1コマ分ということになってきます。なので特に通信の方ですね、4ユニット制になってますので、自分の生活に講義の受講をですね入れ込みやすいですね、そういった構成になってます。つまりは例えばね、朝早く起きて4ユニットの始める第1ユニットですね、第1ユニットをですね受講して、で、通勤通学をして、で、お昼休みにスマホ等々でこう第2ユニットの講義を受講して、で、帰宅をして残り第3、第4ユニットを受講するみたいな形で、自分の生活の中に35分の隙間があれば講義の受講を入れ込むことができるですね、自分の生活スタイルに講義を入れ込みやすいですね、そういった構成になっているのが、このレックのね、4ユニット制ですね、そういった講義、の内訳ということになってきます。で、この右2つですね、黄色いところですね、問題を解いていくアウトプットの部分なんですけど、こちらは2時間で40問の問題を解いていただきまして、で、休憩を挟んで50分の解説講義を受講していただく、まあ、トータル、ね、3時間の講義時間がこのアウトプットの講義時間ということになってきます。で、通信の方の、ね、受講のペースなんですけど、基本的にはお手元受講ガイドというのが届いていると思うんですけど、そこに水道橋本校の生クラスですね、そちらのスケジュールが掲載されていると思いますので、基本的にはその生クラスのペースを参考に通信の方も受講していただきたいんですけど、ざっくりとした目安としましては、いつから始めてもこの基礎期の講座ですね、この合格基礎講座全34回ですね、理論20回、行政法規14回、こちらの講座をですね、年内いっぱいまでに受講を終わらせてもらいたいということになってきます。春から始めている方は週1ペースで受講することができるはずです。夏からですとだいたい週2コマペース。秋からですと週3コマ、少しタイトなんですけど週3コマペースで、基本的には年内いっぱい。まあ、秋からの方は1月いっぱいぐらいまで伸ばしていいと思うんですけど、基本的には年内いっぱいでこの
基礎機能豪華基礎講座で全34回の、ね、講義の受講を終わらせていただきまして、で年明けからもう合流しまして、まあ、だいたいね、週2コマペースでこの行政法規改正対策講座以降の講座等連を受講していただく、そういった流れになっています。でこれから受けていただくこの合格基礎講座ですね、あの予習は一切不要です。しっかりと復習することが重要です。で復習の時間なんですけど、できれば講義時間の倍ぐらいの時間をかけていただくといいと思います。つまり1コマ 2.5 時間なんで、その復習は倍の5時間ぐらい使っていただくといいと思います。でこのね、受けていただく合格基礎講座ですね、あのとにかく細かいところを気にせずに、こう幹となるですね、大枠をつかむということを意識してどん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 学習を進めてください。試験用語で全体一通り学習することを回すというんですけど、担当に合格するためにはどれだけ全体数多く回すことができるか、これが重要になってきます。であの細かいところはですね、こう4回し目5回し目6回し目ですね、後々分かってきますので、あの全部分からないと先に進めることができなくなってしまうと、いつまでたっても受講に、ね、進んでいきませんので、とにかく細かいところは気にせずに、大枠をつかむということを意識して、枝葉は気にせずに幹となることを、ね、意識して、どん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 ですね、講義受講していってください。細かいところはですね、後々分かってきます。はい、あと通信の方はですね、質問としまして、あのメールでの質問ですね、教えてチューターという制度がついています。これ勉強方法、勉強内容ですね、あの何でも構いません、あの回数制限もありませんので、ぜひですね、通信の方はこの教えてチューターですね、メールの質問ね、うまく活用して疑問解消するようにしてください。あの鑑定理論は私が直接ね回答をしていきます。あとこれからの講義でちょっと、ね、使うものがありまして、ちょっと講義でマーカーをしていきますので、ちょっと余計な費用を書きさせてしまうと思うんですけど、ちょっとマーカーを準備してもらいたいんですね。ピンク、ブルーで、グリーン、イエローですね。あとちょっと太めのこの赤と青のペンですね、これらを使って講義ね行っていきますので、できればねちょっと準備をしていただくといいと思います。はい、あとお手元届いたちょっとテキストですね、説明していきます。はい、まずはこの合格基礎テキスト鑑定理論ということになってきます。これ講義で使用するメインテキストということになってきます。こちらの講義で使用するメインテキストです。これはあの担当論文共通のテキストになっています。形式だけ確認していきますね。ちょっと80ページ使って形式確認していきます。はい、でこの上の実践で囲まれている部分がありますよね、80ページ。こちらは不動産鑑定評価基準、まあ、基準を表していまして、で続いて下、ちょっと見えづらいですかね。こう点線で囲まれているところがあります。点線で囲まれている。こちらは弟分ですね、留意事項を表しています。で横見出し見ますと、これ担当出題年度ですね、直近10年間で、出された問題が示されてまして、あとね論文出題年度も示されてます。これ担当論文共通の基礎テキストとなっています。あと効果期24とありますね。効果期というのは論文向けの補助教材ですので、担当対策の方はですねこちらちょっと無視するようにしてください。あとコメント等々もありますので、重要なコメントはね適宜指摘をしていきます。そういった構成になっています。こちら講義で使用しますメインテキストということになってきます。で続いて手元、この鑑定理論の講義進度表パワーポイント画面集暗記ノートというものが届いていると思います。あのこちら講義で使用しません。で、表紙めくっていただきますと、まずね講義進度表があります。で続いて今までこう見てきたこのパワーポイントの画面がありますよね。これをあの冊子状態にしたものが、その後このパワーポイント画面集ということになってきます。復習の際の確認教材になってきます。あと端末に暗記ノートというものが掲載されています。あのこちらの、ね、使い方は、まあ、2回目の最後のところで説明していきます。あの第2回の、ね、最後あたりで暗記ノート使い方を説明していきます。これ講義では使用しますね。まあ、復習の際のですね、パワーポイント等々の確認の教材ということになってきます。で続きまして、
足別鑑定理論上下巻というのがお手元届いていると思います。足別鑑定理論上下巻ですね。これ令和4年度までの過去問を分野別に一問一答形式に編集した過去問集です。これこの過去問集です。令和4年度までの過去問を分野別に一問一答形式に編集した過去問集ということになってきます。これ講義では使用しないんですけど、復習におけるメイン教材がこの足別鑑定理論上下巻ということになってきます。ちょっと形式確認していきますね。上巻の方でじゃあ4ページ5ページの見開きを使って確認していきます。4ページ5ページですね。これ見開きの形で左が問題文、右が解説でこう丸×で一問一答形式のね問題集になっています。で左問題文ですね、右側横見出しのところに星1つ2つ3つという形で、これ重要度がランク付けされています。星が多いほど重要度が高いものになってきます。で復習にあたっては星3つと2つの問題を解いてください。星1つの問題は解かないでください。これ過去問なので網羅性の観点からこれ星1つの、ね、問題も掲載してるんですけど、星1つの問題というのは解くことによってかえって理解を阻害する、迷わせてしまうようなそういった問題になってますので、星1つの足は、ね、解かないでください。載せなきゃいいって話なんですけど、これ理解をかえって阻害してしまいますので、星1つの足はですね解かないでください。星1つの足の質問とかもしないでくださいね。復習の際に解くべきものは星3つと2つ、特に1回目の復習の際には星3つの足だけを解けば大丈夫です。1回目の復習の際は星3つの足だけを解いてください。星2つの足というのは全20回の講義をすべて、ね、受講した後でないとわからないような内容も含まれている、そういった足になってますので、まず1回目の復習の際には星3つの足だけを解いていくようにしてください。で右ページ解説見ますと、説明文などにこうテキストの該当ページが示されています。こちらは先ほど確認した合格基礎テキストの該当ページです。なので復習の際ですね、足別を解く際には解説を確認した上で、必ずこのテキストの該当ページにもね戻って確認するようにしてください。で戻って確認する際にはぜひですね、問われている知識のみならずその前後の知識も合わせて確認するようにしてください。問われた知識の位置づけを確認するためにテキスト確認戻る際には前後関係も含めてテキストですね確認していくようにしてください。鑑定理論の復習の仕方というのはこの足別鑑定理論の問題を解きながらテキストを網羅的に潰していく、それが鑑定理論の復習の仕方ということになってきます。で続いてこの手のひらサイズの緑色の表紙のモバイル鑑定評価基準というのがお手元届いていると思います。これ暗記すべき基準留意事項ですね。持ち運びしやすいように編集したこれ暗記用のツール本ということになってきます。これ講義では使用しません。で短期で合格する方はやはり、ね、担当段階から、ね、暗記を進めています。なのでできればそうですね、春から始めてる方とか夏から始めてる方はですね、ぜひね暗記少しずつ構わないので進めるようにしてください。論文合格するためにはこの基準留意事項について範囲としても7割、まあ、精度としても7割ぐらいまで持っていかないと合格することはねなかなか厳しいことになってきますので、ぜひ今日からですね携帯していただきまして隙間時間を使って基準の文言に、まあ、少しずつ慣れていく、少しずつね暗記を進めていくようにしてください。で暗記の仕方位置づけについてはやはり第2回の講義のね最後のところで暗記の仕方等々についても説明をしていきます。はい、あとは鑑定理論のねちょっと構成なんですけど、鑑定理論は大きく総論と格論に分かれていきます。鑑定理論というのは大きく総論と格論に分かれていきます。総論というのは全ての不動産共通の考え方を学んでいくのが総論になりまして、でそれを受けて格論というのは個別具体的な案件ごとの求め方を学んでいくのが格論ということになってきます。全ての不動産共通の考え方を学んでいくのが総論で、それを踏まえて個別具体的な案件ごとの求め方を確認していくのが格論ということになってきます。
で総論が第1章から第9章で、各論が第1章から第3章ですね。全部でこれ12の章から成り立ってまして、で担当の、ね、本試験問題は全ての章から出題されています。やらなくていい章というのはありません。ただ問題数がね多い傾向がある章がありまして、ね、それがこの丸で囲まれているところで、総論第7章、各論1章、3章ということです。例えば令和4年度ですと、この3つの章だけで 50% ですね、半分を占めています。なのでまあメリハリという意味では、まあ、特に総論第7章、各論第1章、第3章ですね、まあ、ボリュームが多いというのもあるんですけど、この3つの章がねやっぱり重要となってくるんだということになってきます。はい、まずはねちょっと前置き的な感じで、ちょっとガイダンス的なことをお話しさせていただきました。じゃあ一旦ここで切っておきます。以上をもちまして第1ユニット講義の方を終了いたします。はい、では第2ユニット講義の進めていきましょう。ではね中身入っていきますので、お手元合格基礎テキストの目次等々を飛ばしていただきまして、1ページ目ですね、総論第1章と書かれている扉のところを開いてください。端書き特徴目次等々を飛ばしまして、1ページ目ですね、総論第1章と書かれている扉のページ1ページ目開いてください。はい、ではまずは総論第1章ですね、不動産の鑑定評価に関する基本的考察ですね。鑑定評価における基本的な考え方、総論第1章を学んでいきます。はい、下本書で学習すること、文書のところを見てください。第1章で学習することは、不動産の鑑定評価に関して最も基本的なものです、まあ、ベーシックなものです。この章は第2章以降を理解する上での重要な前提となり、不動産鑑定評価基準を体系的に理解する鍵となりますとなっています。総論第1章というのは総論の中の総論と呼ばれていまして、2章以降の具体的な概念の理論的根拠が示されているのがこの総論第1章です。この鑑定評価基準をですね体系的に理解する、まあ、指針となるような章が総論第1章ということになってきます。で続きの文章ですね。ただしこの章は抽象的な記述が多く、基準の中でも難解な章となっていきます。理論的根拠が示されているので、記述の、ね、内容がちょっと抽象的なんですね。ややちょっと分かりづらいですね。ちょっと難しめの章ということになってきます。で続き第2章から第9章の学習を一通り終わらせてからもう一度確認するようにしましょうとなっています。2章以降の具体的な概念を学んだ時に理論的根拠としてこの総論第1章に戻ってきます。戻ってきた時に思い出せるようにしておくというのがこの総論第1章の復習における到達点ですね。戻った時に、ああそういえばやったなって形で思い出せる程度にしておけば、まあ、総論第1章の復習としては十分ということになってきます。で下に担当の本試験出題数が示されています。今これ令和5年度本試験の前に収録してますので、直近の令和5年度ね本試験の問数については、先ほどの担当総まとめ講座ありますよね、年明けぐらいの、その担当総まとめ講座のテキストのところに直近の令和5年度の担当のね出題数は計算しておきます。はい、では中身入っていきます。2ページ進んでください。総論第1章、不動産の鑑定評価に関する基本的考察です。でまずはじめこれ基準で6行ほどで、これねこれから総論第1章でどんなことを学んでいくのかというのが全文的に示されてるんですけど、これいきなりなんですけど、これ試験対策としては×ですね。やらなくていいです。この全文のところはですね、試験対策としてはもう×ですね。やらなくていい基準ということになってきます。で総論第1章というのは4つの説から成り立っています。まずはすぐ下第1節、これ客体であります不動産とその価格について学んでいきます。不動産って何なの、不動産の価格って何なのということを学んでいくのがこの第1節ということになってきます。続いて5ページ、第2節、不動産とその価格の特徴を第2節で学んでいきます。では不動産でどんな特徴があるの、不動産の価格ってどんな特徴があるの、学んでいくのが第2節ということになってきます。で少し飛ばして12ページまで進んでください。はい、12ページ進んでください。
で12ページ第3節は行為そのものですね。不動産の鑑定評価について学んでいきます。さまざまな観点からの鑑定評価の意義を学んでいくのが第3節ということになってきます。で最後の節14ページ進んでください。14ページ進んでください。はい、最後第4節という形で、これ不動産鑑定士の責務ですね。責任義務、鑑定士に課せられている責任義務、責務を学んでいくのが第4節ということになってきます。はい、では第1節から確認していきましょう。もう一度2ページ戻ってください。第1節、不動産とその価格ですね。で不動産についての中で重要な概念として不動産のあり方という概念について学んでいきます。では枠の中基準見てください。基準、不動産は通常土地とその定着物を言う。土地はその持つ有用性のゆえに全ての国民の生活と活動とに欠くことのできない基盤である。そしてこの土地を我々人間が可観の目的のためにどのように利用しているかという土地と人間との関係は不動産のあり方、すなわち不動産がどのように構成されどのように貢献しているかということに具体的に表れるとなっています。これから私は担当対策として重要なフレーズについてマーカーを指摘していきます。では4行目、不動産のあり方、マークをしてください。担当対策として重要なフレーズについて、ね、マーカーを指摘していきます。4行目、不動産のあり方、マークをしてください。じゃあまた、ね、冒頭から確認していきます。不動産は通常土地と建物等々に代表される定着物から成り立っています。皆さんがイメージする不動産もこの定義通りだと思います。で続き、土地はその持つ有用性、有用性というのは役立つ性質ということです。土地の上に建物を建てることができる、土地を使って農作物を育てることができる、そういった役立つ性質、有用性を持つがゆえに全ての国民の生活と活動を特に欠くことのできないベースとなるものだ。で土地を我々がさまざまな目的のためにどのように利用しているかという土地と人間との関係が不動産のあり方という概念に具体的に現れるんだということになってきます。不動産のあり方というのは簡単な表現で言えば皆さんが目にする街並みのことです。街並みを見れば土地と人間との関係、不動産がどのように構成されどのように貢献しているか把握することができるんだということになってきます。つまりは戸建て住宅が立ち並ぶ住宅街、そういった街並みを見れば土地は人は土地の上に戸建て住宅を建てるという形で不動産を構成し、戸建て住宅は人に対して住む場所を提供しているという形で貢献しているんだということを把握することができるということです。不動産のあり方、簡単な表現で言えば皆さんが目にする街並みです。例えば戸建て住宅が建てられば住宅街、そういった街並みを見れば人は土地の上に戸建て住宅を建てるという形で不動産を構成し、戸建て住宅は人に対して住む場所を提供するという形で貢献しているんだ。土地と人間との関係ですね。不動産がどのように構成されどのように貢献しているか把握することができる概念が不動産のあり方、簡単な表現で言えば皆さんが目にする街並みということになってきます。はい、続きの文章を見てください。第2段落、この不動産のあり方は自然的、社会的、経済的及び行政的な要因の相互作用によって決定されるとともに経済活動の本質を決定づけているとなっています。不動産のあり方、街並みは、多面的な要因が相互に作用することによって決まってくるんだということになります。例えば自然的要因、山間部なのか平野化によって街並みが変わってくるというのはイメージできると思います。あとは行政的要因、さまざまな法律がありますよね。不動産に対してその不動産に対する法律規制移管によってやっぱり街並みというのも変わっていきます。多面的な要因が相互に作用することによって不動産のあり方、街並みがね決まってくるとともに不動産のあり方、街並みというのは不動産の経済価値の本質、言い方から変えれば価格を決定づけるんだ。不動産のあり方、街並みが不動産の価格を決定づけるんだということになっていきます。つまり同じ規模形の土地であったとしても
地方の農村にある場合と都心の高級住宅街にある場合ではやっぱり不動産の価格が違ってきますよね。つまり不動産のあり方、街並みというのは不動産の経済活動の本質、不動産の価格を決定づけるんだということになってきます。で、下から2行目、一方というところを見てください。一方、この不動産のあり方はその不動産の経済価値を具体的に表している価格を選択の主要な指標として決定されているとなっています。不動産のあり方、街並みは価格を主要なメインの選択指標、判断基準として決まってくるんだということになってきます。価格があり方、街並みに対してメインの選択指標、判断基準として影響を与えるんだということになっていきます。どういったことかというと、画面見てください。多面的な要因が相互に作用することによって不動産の在り方を決定し、でその不動産の在り方は不動産の経済価値、つまりは不動産の価格を決定するとともに、逆に価格が選択指標として在り方に影響を与えるんだ。この不動産の在り方と価格との間にはお互い影響を与える二面性の関係が認められるんだということになっていきます。例えばこんなことです。例えば高級住宅街にある土地の価格が高くなり、これ在り方、街並みが不動産の経済価値の本質、価格を決定するとともに、一方高い土地を購入した人は価格に見合った高級住宅を建築する。価格が在り方、街並みに対して選択指標として影響を与える。つまり高い金額を出して購入した人はそれなりの使い方をするでしょってことです。高い土地を購入した人はやっぱり価格に見合った高級住宅をやっぱり建てるでしょ。つまり高級住宅街を形成する。価格が在り方、街並みに対して選択指標として影響を与える。お互い影響を与える二面性が在り方と価格の間にはあるんだということを述べていたのが、この基準の最終2行ということになってきます。まずはこのマーカーした不動産の在り方という概念ですよね。簡単な表現で言えば、皆さんが目にする街並みです。街並み、不動産の在り方を見れば、土地と人間との関係ですね、不動産がどのように構成され、どのように貢献しているか具体的に把握することができる概念なんだということになってきます。はい、では続いて不動産の価格概念確認していきます。3ページ移ってください。3ページ、不動産の価格となっているところを見てください。では基準、不動産の価格は一般に括弧1、その不動産に対して我々が認める公用、括弧2、その不動産の相対的希少性、括弧3、その不動産に対する有効需要の3者の相関結合によって生ずる不動産の経済価値を家計額をもって表示したものであるとなっています。不動産の価格というのは3者の相関結合、相関結合というのはお互い影響を与え合って結合することによって生まれた不動産の経済価値をいくらいくら、貨幣額をもって表示したものが不動産の価格なんだということになってきます。不動産の価格は3者がお互いに影響を与えて結合、相関結合することによって生まれた不動産の経済価値をいくらいくら、例えば1億円という形で金額で表示したものが不動産の価格なんだということになってきます。では3者というのは何かと言いますと、では、ね、2行目からマークをしてください。公用、相対的希少性、有効需要ですね。3者マークをしてください。公用、相対的希少性、有効需要ですね。3者マークをしてください。では公用、相対的希少性、有効需要というのはどういったことかと言いますと、下の説明文を移ってください。先ほど担当対策としましては、理解を伴わせることが重要だと説明しました。理解を伴わせるというのは、こういった、ね、下の説明文を押さえていくですね。そういったことが理解を伴わせることに、ね、つながってきます。では、公用のところを見てください。公用。その不動産が有用性を持っており、我々人間の働きかけにより日常生活や経済活動に役立つことです。最後、役立つということところですね。ちょっとアンダーラインかなんかでマークをしておいてください。役立つというところをねマークをしてください。公用というのはねズバリ役立つことです。役立たないものに価格、お金は出さないですよね。役立たないものにお金は出さないですね。価格は成立しないのということになってきます。続いて相対的希少性です。文章のところ、
我々人間の欲求との関係において存在量が相対的に有限であり、手に入れるためには対価が必要となることです。2行目マークを押してください。有限、少し飛ばして対価が必要というところをマークを押してください。有限、対価が必要というところをマークを押してください。有限、対価が必要ですね、マークを押してください。つまり日本には土地が、ね、こう数限りなくあると思うんですけど、例えばブランドショップを出店したい、そういった欲求との関係で見ていくと、やっぱりブランドショップを出店できる土地というのは限りがありますよね。有限です。だからこそ手に入れるためには対価が必要なんだということです。欲求との関係で有限で、無限のものにはお金は価格は成立しないでタダになりますよね。有限だからこそ手に入れるためには対価が必要ですね。それが相対的希少性ということになってきます。で、3つ目、有効需要です。説明文、購入資金を持った買い主が市場に存在することです。冒頭、購入資金を持った買い主、マークを押してください。購入資金を持った買い主、マークを押してください。単なる需要じゃなくて有効需要、つまりお金を持った買い主が市場に存在することを有効需要と言います。上から、役立つからこそ有限で、手に入れるためには対価が必要で、それに対してお金を持った買い主が価格を提示してくれるから不動産の価格は形成されるんだ。それが3者です。役立つからこそ有限で、手に入れるためには対価が必要で、それに対してお金を持った買い主が対価を支払ってくれるからこそ不動産の価格は形成されるんだ。これがね、三者公用、相対的希少性、有効需要ということになってきます。はい、上の基準戻っていただきまして、下から3行目、そしてから。そしてこの不動産の経済価値は基本的にはこれら3者を動かす自然的、社会的、経済的部、行政的な要因の相互作用によって決定されるとなっています。不動産の経済価値は価格は3者を動かす多面的な要因が相互に作用することによって決まってくるんだ。この要因サイドからするならば、多面的な要因が3者を通じて不動産の価格を形成するんだとの内容ということになってきます。で、この要因と価格とには、ね、一定の関係がありまして、じゃあ4ページ進んでください。はい、4ページ進んでください。不動産の価格には二面性があるんだということです。基準、不動産の価格とこれらの要因との関係は、不動産の価格がこれらの要因の影響のもとにあると同時に、選択指標としてこれらの要因に影響を与えるという二面性を持つものであるとなっています。価格と要因との間にはお互い影響を与え合う二面性の関係が認められるんだということになってきます。はい、下の図のところを見てください。多面的な要因が3者を通じて不動産の経済価値、価格を、ね、決定する。要因の影響下に価格があると同時に、逆に価格が選択指標として要因に影響を与えて、お互い影響を与える二面性の関係が要因と価格にはあるんだということになっていきます。はい、下の例えばという文章のところを見てください。例えば不動産取引に関する規制が緩和されると、これ行政的要因のことです。一般に不動産取引が増加し、不動産の価格が上昇するが、要因の影響下に価格があるがですね、が不動産の価格があまりにも急騰してしまった場合、不動産の取引に関する規制を強化する政策が取られるですね。価格が要因に対して影響を与えるですね。価格と要因との間にはお互い影響を与えるですね、そういった二面性の関係が認められるんだということになってきます。で、まずは3ページですね。ここではこの3者ですよね、不動産の価格というのはこの公用、相対的希少性、有効需要ですね、三者の相関結合によって生まれた不動産の経済価値を家計学で表示したものが不動産の価格なんだ。多面的な要因が3者を通じて不動産の価格を形成するので、しっかりと3者ですね、イメージ持てるようにしておいてください。では続いて5ページ進んでください。はい、第2節、不動産とその価格の特徴ですね。不動産ってどんな特徴があるの、不動産の価格ってどんな特徴があるの、学んでいきます。
まずは不動産の特徴特性を理解する前提として、横見出しコメント欄見てください。横見出しコメント欄見てください。不動産の特性、特徴を理解するには、不動産を構成する基本的要素である土地の特性を理解する必要があります。先ほど冒頭の基準で、不動産は通常土地とその定着物を言うという定義ですね。つまり土地というのは不動産を構成する基本的要素です。なので、まず不動産の特性、特徴を理解する前提として、基本的要素であります土地の特性を理解していく必要があります。それがこの黒帯タイトル、自然的特性、人文的特性ということになっていきます。これ土地の特性として、自然的特性、人文的特性を学んでいきます。では基準の4行目、括弧1というところから見てください。基準4行目、括弧1から見てください。括弧1、自然的特性として、地理的位置の固定性、不動性、非移動性、永続性、普遍性、不動性、個別性、非移動性、非内定性等を有し、固定的であって硬直的である。括弧2、人文的特性として、用途の多様性、用途の競合、転換、併存の可能性、併合及び分割の可能性、社会的及び経済的位置の可変性等を有し、可変的であって伸縮的であるとなっています。はい、じゃあマーカーしてください。4行目、自然的特性。で1行分けて固定的硬直的 できれば色変えていただきまして、対比的に括弧2のところ人文的特性というところと1行分けて可変的伸縮的ですね、マークをしてください。自然的特性、固定的硬直的で、対比的に人文的特性、可変的伸縮的ですね、マークをしてください。まずですね、前提として今読んだところの文章の中でこう括弧書きの文章がありましたね。例えばこの個別性、括弧非同性、非代替性ですね。で、鑑定理論においては重要な事柄が括弧書きで示されていることが多々ありますので、なのでこれから基準留意事項を暗記していく際にはこの括弧書きのところも省略することなく暗記を進めてください。基準留意事項を暗記する際にはこの括弧書きの部分も省略せずに含めてしっかりとですね暗記進めていくようにしてください。で、土地はね、土地は固定的で硬直的なこの自然的特性と可変的で伸縮的な人文的特性ですね。ある意味こう相矛盾するような2つの特性をね、土地は有しているんだということになっていきます。土地は固定的で硬直的な自然的特性と可変的で伸縮的な人文的特性ですね。大きく2つの特性を有しています。で、具体的には自然的特性としては5つ、人文的特性としては3つですね、出てきていますので、それぞれ確認していきます。はい、その説明文を移ってください。まず、自然的特性というのはどういった特性かというと、タイトルよく、土地そのものが有する本来的特性が自然的特性です。人で例えるならば生まれ持った遺伝的なものが自然的特性ですね。土地そのものが本来的に有する特性が自然的特性です。じゃあまずは丸1見てください。丸1、地理的位置の固定性、不動性、非移動性です。まず地理的位置の固定性ですね。それ文章のとこ、土地の地理的な位置は固定しておりってことですね。つまり例えば今これ収録している東京中野区のこれレッコ本社ビルなんですけど、このレッコ本社ビルがある土地というのは例えば北緯何度、東経何度という形で位置が固定されてますよね。そういった特性のことを地理的位置の固定性ということになっていきます。一方、不動性、非移動性というのは説明文後半、個々の土地を他の場所へ移動することは不可能なんだということになっていきます。東京中野区にありますこのレッコ本社ビルが損する土地ですね。この土地を九州に持ち帰ることができるかというとできませんよね。だからこそ不動産というわけですね。不動性、非移動性ね、そういった意味ということになってきます。続いて丸2、永続性、普遍性です。土地は使用しても消耗し枯渇することはなく朽ちることもないんだということになってきます。対比的に建物というのは使い続けると経年劣化して減耗して最終的には壊れてしまいますよね。一方、土地というのは確かにイレギュラーで崖崩れとかそういったことはイレギュラーで考えられるんですけど、基本的には土地は使用しても消耗化し朽ちることはないんだとの特性がこの永続性ですね、普遍性と言います。では6ページ進んでください。
丸三、不造成ということになってきます。説明文。日本の国土面積は埋め立て等により多少の変化が考えられるものの、全体量として大きく増減することはないとなっています。対比的にこういった、ね、一般の材フリクションマーカーありますよね。これ人気が出てきた場合には増産体制を整えて供給を増やすことができます、ね、生産を、ね、増やすことができます。一方土地ですね、例えば東京の高級住宅街、田園調布という高級住宅街の土地の値段が上がりました。じゃあ田園調布の土地を新たに作ることができるかというと、埋め立て等々ですね、できないですよね。そういった特性のことをこれ不造成と言います。続いて丸4、個別性、非同質性、非代替性です。説明文。個々の土地は他の土地と区別されるべき性質を有しており、全く同一の土地というものは2つと存在しないということになっていきます。先ほどの地理的位置の固定性ってありましたよね。つまり土地というのは全く同質な代わりになるものはないんだとの特性がこの個別性ですね、非同質性、非代替性と言います。でこの非代替性というフレーズですね、この非代替性というフレーズですね、こちらちょっとね覚えておいてください。あの総論第4章の中でこの非代替性と関連する議論を学んでいきますので、この非代替性というフレーズですね、土地というのは代わりになるものはないんだってことですね。この非代替性というフレーズはですね、ちょっと覚えておいてください。では続いて人文的特性です。人文的特性というのはどういったものかというと、タイトル横ですね、土地と人間と土地との関係から生じる特性です。人が働きかけをすることによって土地と人間との関係として生まれてくる特性がこの人文的特性です。人間で例えるならば親の育て方によって変わってくる性格みたいなものがこの人文的特性ということになってきます。まずは丸1、用途の多様性、用途の競合、添加部、併存の可能性です。説明文。ある土地について用途が競合、商業地と住宅地と転換農地から宅地と併存、店舗付きマンション等シールとなっています。つまり人が働きかけすることによってある土地について住宅として使える場合もあれば、商業地として使えれば、用途が、ね、競合することもあれば、人が働きかけすることによってもともと農地だったのに宅地に転換することもできれば、例えばね一つの土地にコンビニ付きマンションなんかを建てることによって用途を併存させることもできるんだということです。こういった一般の際というのは基本的にはこれ一物一用途ですよね。マーカーするって用途ぐらいしか考えられないんですけど、土地というのは人が働きかけをすることによってさまざまな使い方、用途が考えられるんだとの特性がこの用途の多様性ですね、用途の競合、転換、併存の可能性ということになってきます。では続いて丸2、併合日、分割の可能性です。説明文。土地は一旦区画されたとしても必要に応じて併合、分割しているんだということになってきます。つまり隣り合ってる狭い土地同士を人が働きかけすることによって併合することによって使い勝手が一つの土地にしたり、もしくはこうだだっ広いですね、持て余すような土地がありまして、人が働きかけすることによって6区画とかに分割して売っていくように分割することもできるんだ、人が働きかけすることによって土地というのは併合したり分割したりすることができるんだとの特性が併合分割の可能性ということになってきます。で3つ目、丸三、社会的及び経済的位置の可変性です。説明文。土地は周辺の環境条件の変化に伴ってその最適な用途が変化するなど、社会的経済的な位置づけは変わり得るんだということになっていきます。これ横見出しのコメント欄、具体例を確認した方が分かりやすいと思いますので、横見出しコメント欄見てください。社会的及び経済的位置の可変性の例としては、郊外に大型ショッピングセンターが開店したことにより駅前商店街が衰退することが挙げられます。人が働きかけをすることによって郊外に大型ショッピングセンターを開店したことによって、もともと駅前商店街は地域の中心で価格水準も高い水準だったのに、郊外に大型ショッピングセンターができたことによって駅前商店街が地域の中心ではなくなって価格水準も下がってしまうんだ、人が働きかけすることによって土地というのは社会的経済的位置も変わり得るんだとの特性がこの社会的経済的位置の可変性ということになっていきます。
で、これら特性は覚えるというよりも、それぞれ、ああ、こういう特性なんだなってイメージできれば、まずは十分ということになってきます。で、5ページ戻っていただきまして、5ページ。では、基準最終4行を見てください。5ページ、基準最終4行を見てください。不動産は、この土地の持つ所得性に照応する特定の自然的条件及び人文的条件を要件として利用され、その社会的及び経済的な有用性を発揮するものである。そして、これらの諸条件の変化に伴って、その利用形態並びにその社会的及び経済的な有用性は変化するとなっています。今までこうマーカーした通り、自然的、人文的、特性というのを学んできたんですけど、今読んだ文章の中で、自然的、人文的、条件というのが出てきています。何かと言いますと、横見出し、言葉の意味のところを見てください。条件とは、土地の特性が不動産に作用して、個別具体的に表現された状態を指すんだということになっています。特性というのが抽象論で、それがそれぞれの不動産に具体的に現れたものが、まあ、自然的、人文的、条件ということになってきます。踏まえてもう一度最終4行見てください。不動産は土地が持つ、まあ、自然的、人文的特性に照応、対応という意味です。対応する特定の具体的な自然的、人文的条件、要件、要件のこれ前提です。前提とすることによって利用され、その社会的、経済的な有用性、言い方変えれば、まあ、経済価値が認められるんだとの内容です。不動産は土地が持つ抽象論であります自然的人文的特性に照対応する特定の、まあ、具体的な自然的人文的条件を要件、まあ、前提として利用されることによってその社会的経済的な有用性を発揮する、まあ、経済価値が認められるんだということになってきます。で、そしてこれら諸条件が変化すればですね、前提とすべき諸条件が変化すれば、その利用形態だったり、社会的、経済的有用性、まあ、経済価値も変わり得るんだということになってきます。はい、まずは、不動産を構成する基本的な要素であります、土地の特性ですね。固定的で硬直的な自然的特性で、加減的で伸縮的な人文的特性ですね。それぞれ具体的な特性ですね。イメージでもね、持てるようにしておいてください。はい、じゃあ一旦ここで切っておきます。以上をもちまして、第2ネット講義の方終了いたします。はい、では第3ユニット講義の進めていきましょう。テキスト5ページ。今一度開いてください。5ページ開いてください。はい、第2ユニットで第2節ですね。不動産とその価格の特徴入っています。不動産って何なの？不動産のか、あ、不動産ってどんな特徴があるの？不動産の価格ってどんな特徴があるの？という、ね、説です。まずは不動産を構成する基本的な要素であります土地の特性ですね。自然的、人文的特性一通り確認しましたので、では不動産の特性としましては続いて6ページ進んでください。はい、6ページ進んでください。はい、6ページ下、不動産の地域性というところを見てください。では基準。不動産はまたその自然的条件や人文的条件の全部また一部を共通にすることによって他の不動産とともにある地域を構成しその地域の構成分子としてその地域との間に依存補完等の関係におよびその地域など他の構成分子である不動産との間に代替競争、共同代替競争等の関係に立ちこれらの関係を通じてその社会的及経済的な有用性を発揮するものである不動産の地域性となっています。7ページ横見出し上のコメント欄を見てください。7ページ横見出し上のコメント欄を見てください。不動産は他の不動産と無関係に存在し独立して存在するものというものではないんだということになってきます。不動産はなんか一匹狼的に価格が形成されるのではなくて横の図のところ似たような不動産同士が集まって一定の地域を構成してその地域との間に依存補完ですね時にはね助け、ね、時には依存し、時にはね、サポートしてですね、さらにはその地域内の他の不動産との間の共同代替競争等の関係ですね、時には協力し合い、時にはですね、ライバル関係に立って、こういった関係を通じて不動産の価格は形成されるんだということになっていきます。要は不動産は地域との関わり合いの中で価格が形成されるんだということです。地域との関係、さらには地域内の他の不動産との関係を通じて、こういった環境を通じて地域との関わりの中で不動産の価格というのは決まってくるんだということになってきます。
なのでこの不動産の地域性ですね、簡潔に言うならばですね、ちょっとメモ書きしていきましょう。6ページ下あたりのところに、不動産の地域性というのは簡潔に言うならば、不動産は地域の特性の影響を受けてですね、で価格が決まるんだということです。不動産の地域性というのは関係というならば、不動産は地域の特性の影響を受けて価格が決まるんだということになってきます。不動産の地域性というのは、不動産は地域の特性の影響を受けて価格が決まってくるんだとの特性が不動産の地域性ということになってきます。じゃあこの不動産に影響を与える地域の特性というのはどういったものかというと、じゃあ7ページ移ってください。7ページ移ってください。で基準。このような地域にはその規模、構成の内容、機能等に従って各種のものが認められるが、そのいずれもが不動産の集合という意味において、個別の不動産の場合と同様に、特定の自然的条件や人文的条件との関係を前提する利用の在り方の同一性を基準として理解されるものであって、他の地域と区別されるべき特性をそれぞれ有するとともに、他の地域との間に相互関係に立ち、この相互関係を通じてその社会的や経済的位置を占めるものである地域の特性ということになってきます。冒頭から不動産が他の不動産ともに構成する地域には、その規模、まあ、規模の大小、構成の内容、例えば店舗事務所メインなのか、戸建て需要とかマンションメインなのか、まあ、構成の内容、それね、機能、ベッドタウンとしての機能なのか、首都機能なのか等々によって各種のものが認められるが、そのいずれもが不動産の集合体という意味で捉えるならば、個別の不動産に個性があるように、この利用の在り方の同一性で同じような使われ方をしている不動産の集合体という形で捉えるならば、他の地域と区別されるべき特性というのがそれぞれ認められて、その相互関係を通じて、その、ね、地域の特性の違いを通じて、それぞれの地域の社会的経済的位置が変わってくるんだ、地域の価格水準の優劣が決まってくるんだとの特性が地域の特性ということになってきます。不動産が他の不動産と構成する地域には、規模の大小、店舗事務所メインなのか、戸建て住宅マンションメインなのか、構成の内容、ベッドタウンとしての機能だったり、首都機能、そういった機能等々ですね、各種のものが認められて、でそのいずれもが不動産の集合体で捉えるならば、個別の不動産に個性があるように、利用の在り方の同一性、同じような使われ方をする不動産の集合体という形で地域を捉えるならば、他の地域と区別されるべき特性というのが認められて、でその地域の特性の違い、相互関係を通じて、それぞれの地域の社会的経済的位置が変わってくる、地域の価格水準の優劣がね、決まってくるんだとの特性ということになってきます。8ページアイウェイ図のところを見てください。8ページ図のところを見てください。で、ね、ABC3 つの地域がありまして、 A 地域の特性は駅前のこれ店舗が立ち並ぶ商業地域で、 B 地域は郊外の戸建て住宅が立ち並ぶ住宅地域で、 C 地域の特性は駅前の事務所ビルが立ち並ぶ商業地域です。地域の特性違いがありますね。こういった地域の特性違い比較すれば、一般的には駅前の店舗が立ち並ぶ A 地域だったり、事務所ビルが立ち並ぶ、ね、C 地域よりもちょっと郊外の戸建て住宅が立ち並ぶ住宅地域の方が価格水準が低い傾向があるんだということを判断することができるということです。地域の特性の違いから、それぞれの地域の価格水準の優劣が決まってくるんだということになってきます。でこの地域の特性としましてはですね、さまざまな観点から地域というのは捉えることができまして、7ページ、はい、下の説明文のところを見てください。7ページ下説明文のところを見てください。
で本文、地域は特定の自然的条件や人文的条件の全また一部を共通にすることによって成り立っており、自然的条件を共通にして構成される武蔵野台地、最上川流域等といった地域や行政に区画される東京都、8ページ、大阪府等の地域が考える、また日常生活品の小売店舗を中心と構成される丸々駅前商店街といった地域等も考えられる。このように地域を分別して認識する場合、その把握の観点の違いによって地域には種々のものが考えられ、一般に不動産は異なった観点から把握される地域に重なって属しているんだということになってきます。はい、最終2行ほどマークをしてください。不動産は異なった観点から把握される地域に重なって属しているというところをマークをしてください。不動産というのはただ唯一の地域に属しているというものではなくて、異なった観点から地域に重なって属しているのが不動産なんだということになってきます。つまりは、例えばこれ今収録している東京23区の中野区内の、ね、レック本社ビルです。でこのレック本社ビルから、ね、損する土地ですね、土地、まずは自然的ね、観点から自然的観点、自然的条件という観点から地域を捉えていくと、このレック本社ビルはそうですね、あの関東平野に属しています。自然的条件という観点からするとレック本社ビルが損する土地はですね、関東平野に属しています。で行政的ね、条件という観点から地域を捉えていくと、このレック本社ビルは東京都の、まあ、23区の中野区に属していると捉えることができます。あと交通体系という観点からすると、東京はですね、こう東西にですね、中央線というのが走っているんですけど、こう中央線沿線沿いですね、そういった地域にも属しています。異なる観点から地域に重なって属しているのが、まあ、不動産なんだということになってきます。でもう一度6、7ページですね。地域にはさまざまな特性がありまして、で不動産はさまざまな特性が認められる、その地域の特性の影響を受けて価格が決まってくるんだというのが不動産の地域性、地域の特性です。でこういった不動産の特性、特徴というのは、ああそういった特徴特性があるんですねで終わりではなくて、じゃあそういった特徴特性を踏まえて、じゃあ評価にあたって不動産鑑定士はどんな点に注意する必要があるのかということを、ね、考えていく必要があります。不動産の特徴ですね、ああそういった特徴があるなら終わりじゃなくて、そういった特徴特性を踏まえて、じゃあ、ね、評価などって不動産家たちはどんな点に注意して評価を行う必要があるのか、それで、ね、結論につなげていく必要があります。どうでしょうか。皆さん鑑定士で、ね、不動産はですね、さまざまな地域の特性の影響を受けて価格が決まってくるね、さまざま考えられる地域の特性を受けて不動産の価格が決まってくるんだというのがね、不動産の地域性、地域の特性です。こういった特性特徴を踏まえて皆さん鑑定士ならば、評価に立って適正な価格を求めるためにはどういったことに注意する必要があるのか、どういった作業が必要になってくると思いますかね。不動産はいろいろ考えられる地域の特性の影響を受けて価格が決まってくるんだということです。であるならば、適正な価格を求めるためには、そもそも対象となる不動産がどういった地域に存していて、その地域はどういった特性を有していて、その地域の特性や不動産にどういった影響を与えるのか分析する必要があります。これ6章で地域分析というものを学びます。そのことです。この地域分析の具体的な根拠ですね、理論的根拠がこの不動産の地域性、地域の特性です。今の地域分析とか全然覚える必要ありませんので、これこういった価格の特定、不動産の特徴特性というのはね、そういった特徴特性があるのは終わりじゃなくて、ここね、結論につなげていく必要があります。さまざま考えられる地域の特性の影響を受けて不動産の価格が決まってくるならば、不動産鑑定士は適正な価格を求めるためには、そもそも対象の不動産はどういった地域に存在していて、その地域はどういった特性を有して、その地域の特性は不動産にどういった影響を与えるのか分析する、地域分析といいます。この地域分析を行う必要があります。これ6章で学びます。で必ずこの理論的根拠として、この6ページ7ページの不動産の地域性、地域の特性戻ってきます、ね、戻ってきた時に、ああ確かに1回目の講義でなんか不動産の地域性、地域の特性な、さまざま考えられる地域の特性の受けて不動産の価格が決まってくるんだなって、特性やったなって思い出せるにしとくことが、思い出せるにしとくことが一生の復習の到達点ということになってきます。では続いて8ページ移ってください。今度は不動産の価格の特徴について学んでいきます。全部で4つ価格の特徴が出てきます。
でまずは8ページ一番下、カッコ1、1番目の価格の特徴から確認していきます。カッコ1というところを見てください。カッコ1、不動産の経済価値は一般に、交換の対価である価格として表示されるとともに、その要益の対価である賃料として表示されるとなっています。不動産の経済価値は一般に交換、要は売買、手に入れることの対価である価格として表示されるとともに、要益、これ使用収益の略です。要は借りることの対価である賃料としても表示されるだということになっていきます。不動産の経済価値は交換、売買、手に入れることの対価である価格として表示されるとともに、要益、使用収益、借りることの対価である賃料としても表示されるんだということになっていきます。でこの価格賃料というのは根本的な違いがありまして、9ページ上説明文のところを見てください。まずは価格というところを見てください。不動産の価格は不動産が存続する全期間にわたって不動産を使用し収益することができることを基礎と称ずる経済価値を貨幣額で表示したものであるとなっています。はい、1行目マークを押してください。全期間というところをマークを押してください。全期間マークを押してください。全期間マークをしてください。不動産の価格は交換、売買、手に入れることな、手に入れたならば一生も自分のものとして使い続けることができますよね。つまり価格というのは不動産が存続する全期間に対応した価値概念が不動産の価格なんだということになっていきます。で一方賃料ですね、下賃料を見てください。不動産の賃料は上記全期間のうち一部の期間において賃貸借契約等に基づき不動産を使用し収益することができることを基礎と称ずる経済価値を貨幣額で表示したものを主体とするものであるとなっています。じゃあ1行目マークを押してください。一部の期間というところをマークを押してください。一部の期間マークを押してください。一部の期間マークを押してください。つまり皆さんアパートとかマンション借りてこう月額1ヶ月分の賃料を払っていると思うんですけど、つまり賃料というのは不動産が存続する全期間のうち月額賃料ならば1ヶ月そして一部の期間に対応した価値概念が賃料なんだということになってきます。この価格と賃料の根本的な違いは前提とする期間概念が全期間なのか一部の期間なのかってことです。なのでちょっと横見出しのところにメモ書きしておきましょう。期間概念が異なるとメモ書きしておいてください。この価格と賃料の根本的な違いは前提とする期間概念が異なるというのが大きな違いです。期間概念が異なる、メモ書きしておいてください。価格が全期間に対応した価値概念で賃料はそのうちの一部の期間に対応した価値概念で、この違いがさまざまな議論で理論的根拠となってきます。この価格賃料の違い、期間概念の違いがさまざまな議論で理論的根拠となっています。これ非常に重要な違いです。なのでこれはしっかりとこの後も講義で、じゃあ価格賃料の根本的な違いは何ですかって聞かれた時には、価格が全期間、賃料がそのうちの一部の期間、期間概念が違うんだってことですね。この違いをねしっかりと理解をしておいてください。はい、でこの価格と賃料との間の一定の関係が認められまして、じゃあ8ページ下戻ってください。8ページ下戻ってください。で2行目最後、そしてから見てください。そしてこの価格と賃料との間には、いわゆる元本と果実との間に認められる相関関係を認めることができるとなっています。任せてください。下から2行目、元本と果実との最終行、相関関係というところをマークしてください。元本と果実との相関関係マークしてください。元本と果実との相関関係ですね、マークをしてください。価格と賃料との間には元本と、まあ、利子のようなものですね、果実との間の相関関係が認められるんだということになってきます。つまりは9ページ、この上の時系列が図のところを見てください。要は全期間に対応した元本である価格が上昇したならば、そのうちの一部の期間に対応した果実であります賃料も上昇するでしょうということです。
逆に一部の機関に対応した過日であります賃料が下落したならば、その大元であります全機関に対応した元本である価格も下落するでしょうということです。一方が増えれば他方も増える、もしくは一方が減れば他方も減る、そういった関係が価格と賃料との間では認められない。それが元本と過日の相関関係です。これ分かりやすく、ではね、8ページ相関関係の前に挿入でせいのって言葉で挿入しておいてください。これ一方が増えれば他方も増える、そういった元本と過日の正の相関関係が価格と賃料との間には認められるんだということです。正のって言葉に入れておいてください。じゃあそういった価格の特徴を踏まえて、じゃあね、鑑定評価にあたってはどういった点に注意する必要があるのかってことです。9ページ、はい、2番目の図のところを見てください。価格と賃料との間には元本と過日の正の相関関係は認められるので、なので過日であります賃料をしっかりと把握すれば、この元本過日の相関関係に着目して、この過日であります賃料から元本である価格を求めることができるんじゃないか、逆に元本である価格をしっかりと把握すればこの相関関係に基づいて過日であります賃料を求めることができるんじゃないか、元本過日の相関関係に着目して価格賃料を求める手法というものがあります。7章で価格賃料を求める手法というのを学んでいきます。具体的には収益還元法、積算法、利回り法というんですけど、今全然覚えなくていいので、あの7章でこの元本過日の相関関係に着目して賃料から価格だったり、価格から賃料ですね、過日から元本を求めたり、元本から過日を求めたり、そういったね手法というのが出てきますので、その手法を学んだ時に必ずこのね価格の特徴の一番に戻ってきますので、戻ってきた時に、あ、そういえば1回目の講義でなんか元本過日の相関関係に着目して価格だったり賃料を求める手法があるんだなって言ってたなって思い出しにしておくことが一生の復習のポイントということになってきます。はい、まずね、1つ目、これ価格の特徴の1番目ということになってきます。では2番目、10ページ進んでください。はい、10ページ進んでください。価格の特徴の2番目確認していきます。括弧2というところを見てください。で括弧2、不動産の価格または賃料はその不動産に関する所有権、賃借権等の権利の対価または経済的利益の対価であり、また2つ以上の権利利益が同一の不動産の上に存在する場合には、それぞれの権利利益についてその価格また賃料が形成されうるとなっています。はい、じゃあマーカーしてください。最後、うるというところをマークをしてください。うるというところをマークをしてください。形成されうるのうるですね、うるをマークしてください。まず冒頭から、不動産の価格また賃料というのは権利の対価または経済的利益の対価なんだということです。権利というのは法的裏付けがあるもので、利益というのは権利までは高められていないが取引価値のあるものです。ただ何が権利で何が利益なんてことは聞かれませんので、不動産の価格賃料というのは権利利益の対価なんだということになってきます。重要なのは後半で、2つ以上の権利利益が同一不動産上に存する場合には、それぞれの権利利益について価格が形成されることがありますよ。形成される、逆に言うと必ず形成されるわけではないんだということを表しているのがこの売るという表現です。同一不動産上に2つ以上の権利利益が存する場合には、それぞれについて価格が形成されることがありますよ。必ず形成されるとは限らないんだという意味内容を示しているのがこの形成されるということになってきます。例えば私が土地を持っていて、この土地を第三者に貸した場合には、この一つの土地に私のね土地の所有権とこの第三者が借りている権利、二つの権利が損する場合があって、それぞれについて価格が形成されることがありますよ。形成されうるですね、そういった特徴がこの不動産の価格の特徴の2番目ということになってきます。ではこういった特徴を踏まえまして、皆さん鑑定士ならば評価に当たってどういった点に注意する必要があるのかってことです。まあ、結論を考えるってことです。不動産の価格というのは権利利益の対価で、同一不動産上で2つ以上の権利益損する場合には、それについて価格が形成されることがあるんだということです。
であるならば、評価にあたっては、そもそも対象となる不動産にどういった権利利益が損していて、で、二つ以上の権利利益が損する場合には、評価対象となるのはどちらの権利利益なのか確認する必要があります。これ、総論第8章で鑑定評価の手順というものを学んでいくんですけど、手順の一つに対象不動産の確認という作業があります。この理論的根拠が、この科学の特徴の2番です。不動産の価格というのは権利利益の対価で、同一不動産上に2つ以上の権利毀損する場合にはそれについて価格が形成されることがありますよ。であるならば、評価にあたっては対象なる不動産にどういった権利利益が損していて、で2つ以上の権利益が損する場合にはどちらか今回の評価対象なのかしっかりと確認する必要がある。これ対象不動産の確認と言います。この対象不動産の確認の理論的根拠になるのがこの価格の特徴の2番、戻ってきた時に思い出せる取得ですね。そういった点が重要ということになってきます。では続いて価格の特徴の3番確認していきます。はい、下を映ってください。価格の特徴の3番目です。括弧3、不動産の属する地域は固定的なものではなくて常に拡大縮小集中拡散発展衰退等の変化の過程にあるものであるから、不動産の利用形態が最適なものであるかどうか、仮に現在最適なものだっても時の経過を伴ってこれを持続できるかどうか、これらは常に検討されなければならない。したがって不動産の価格また賃料は通常過去と将来にあたる長期的なゴールのもとに形成される。今日の価格また賃料は昨日の展開である明日を反映するものだって常に変化の過程にあるものであるとなっています。はい、最終行をマークをしてください。常に変化の過程にあるというところをマークをしてください。常に変化の過程にあるというところをマークをしてください。常に変化の過程にあるですね、マークをしてください。先ほど不動産の地域性と特性ありましたよね。不動産は地域の特性の影響を受けて価格が決まってくるんだ。じゃあ地域というのは固定的なものかというとそうではなくて、常に拡大縮小集中拡散発展衰退と変化の過程あります。なのでこの変化の過程を受けて不動産の価格も常に変化の過程にあるんだとの特徴が価格の特徴の3番ということになってきます。不動産は地域の特性の影響を受けて価格が決まっていきます。じゃあ地域というのは固定的なものかってそうじゃなくて常に変化しています。なので変化している地域の影響を受けて不動産の価格も常に変化の過程にあるんだとの特徴が価格の特徴の3番。じゃあこの、ね、特徴を踏まえて皆さん鑑定したならば評価のだったらどういった点に注意する必要があるかというと、結論ですよね。これ様々な事柄について動態的に把握していく必要があるんだって結論につながってきます。地域は常に変化していて、その変化する地域の影響を受けて不動産の価格は常に変化の過程になるので、評価にあたってはさまざまな事柄について動態的に把握する必要があるんだって結論につながっていきます。なので担当の足でなんか現状のみで良いとか将来を考慮する必要がないとか、そういったニュアンスの足が出てきた場合にはそれ誤りの可能性が高いということになっていきます。価格の特徴3番というのは地域は常に変化していて、その変化を受けて不動産の価格も常に変化の過程なの で結論、評価にあたってはさまざまな事柄について動態的に把握していく必要があるんだって結論につながってくる。それがね、価格の特徴の3番ということになってきます。で今までの価格の特徴 1,2,3番目は抽象的な価格についての特徴だったんですけど、最後の4つ目11ページ4番目の価格の特徴はこれ現実の価格の特徴が4番目で示されています。はい、では11ページ括弧4というところを見てください。括弧4、不動産の現実の取引価格等は取引等の必要によって個別的に形成されるのが通常であり、しかもそれは個別的な事情に左右されがちなものだって、このような取引価格等から不動産の適正な価格を見出すことは一般の人には非常に困難である。したがって不動産の適正な価格については専門家としての不動産鑑定士の鑑定評価活動が必要となるものであるとなっています。これ現実の取引価格等々についての特徴が示されています。現実の取引価格等々というのは個別的な事情のもと個別的に形成されるんだ。例えば相続税払わなければならないので売り急いで割安で売ってしまったり、もしくはねどうしても駅前の土地が必要なので買い進んで割高で買ってしまったりとか、さまざまな事情のもと割高割安個別的に価格が形成されている。つまり価格の特徴の4番目というのは一言で言うならば、はい、下説明文の4行目見てください。下説明文4行目見てください。
必ずしもその不動産の適正な価格を表しているとは限らないんだということです。はい、今読んだところマークをしてください。一言で言うならば、価格の特徴の4番というのは必ずしもその不動産の適正な価格を表しているとは限らないとの特徴ということになってきます。さまざまな事情のもと割高割安不動産の価格が個別的に形成されていることが多々あるので、つまり現実の取引価格等々というのは必ずしもその不動産の適正な価格を表しているとは限らないんだとの特徴です。で、この価格の特徴の4番だけがもう基準で結論までしっかりと示してくれてますよね。では必ずしも適正な価格を表しているとは限らない現実の取引価格等々から、誰しもが納得する適正な価格を一般の人が把握することができるかというと、それは困難なんだ。なので誰しもが納得する適正な価格についてはプロであります専門家であります不動産鑑定士の鑑定評価活動が必要となってくるんだ。ここでは結論まで示してくれています。必ずしも適正な価格を表しているとは限らない現実の取引価格等々から誰しもが納得する適正な価格を一般の人が把握できるかというとそれは難しいので、だから適正な価格についてはプロ専門家であります鑑定士の鑑定評価活動が必要となるんだ。結論がしっかりと示されています。ちなみに令和4年度の論文本試験において鑑定評価の必要性について述べなさい、そういった問題が出たんですけど、じゃ回答はどうすればよかったかというと、この価格の特徴の4番を記述すれば問いに対する答えになっていました。結論、鑑定評価の必要性、結論が示されてますね。つまり鑑定評価の必要性について述べなさいとの論文本試験においてはこの価格の特徴の4番を引用すれば問いに対する答えになったんだということになってきます。はい、価格の特徴4つですね、いずれも重要です。で、これ結論まで考えて、でこの結論がこの2章以降で具体的に出てきますので、必ずこの、ね、価格の特徴いずれにも戻ってきますので、戻ってきた時に思い出せるようにしとくですね。それが復習としてはポイントということになってきます。はい、じゃあ以上をもちまして第3ユニット講義の方終了いたします。はい、では最後第4ユニット5秒進めていきましょう。テキスト12ページ開いてください。テキスト12ページ開いてください。はい、12ページではね、第3節不動産の鑑定評価ですね、さまざまな観点からの鑑定評価意義について学んでいきます。で、この12ページの基準の中でさまざまな観点からの鑑定評価の意義が示されてまして、それを取り出したものが13ページ、この上説明文鑑定評価の意義、全部で1から5、5つあります。5番目はこれ4章で出てくる意義なんですけど、ここでまとめて確認していきます。で、これさまざまな観点からの鑑定評価の意義が示されています。でまず1見てください。1はこれ形式論です。形式という観点からの鑑定評価の意義が1です。あれ違う、形式です。形式という観点からの鑑定評価の意義が示されているのが1の鑑定評価の意義。これ形式論、形式という観点からの意義です。はい、じゃあ1の意義見てください。1、不動産の鑑定評価はその対象である不動産の経済価値を判定し、これを貨幣額をもって表示することであるとなっています。対象である不動産のことを略して対象不動産と言います。つまり不動産の鑑定評価は対象不動産の経済価値を判定し、いくらいくらという金額、貨幣額をもって表示することが鑑定評価なんだ。これ形式という観点からの鑑定評価の意義ということになってきます。なので鑑定士の業務として不動産の有効活用をアドバイスするコンサルティング業務というのがあるんですけど、鑑定士の仕事として不動産の有効活用をアドバイスするコンサルティング、この不動産こういった形で使った方がいいですよってアドバイスですね。これ金額で価格を表示している仕事ではないですよね。コンサルティング有効活用をアドバイスするだけです。つまりコンサルティング業務というのはこの経済価値を判定し貨幣価格を表示する鑑定評価には該当しないんだということになってきます。で2番目の意義、これ役割という観点からの意義が2番目の鑑定評価の意義、これ役割という観点です。2番目はこれ役割という観点からの意義が2番目の意義として示されています。2番目の意義はね、役割という観点からの鑑定評価の意義が示されています。では丸に見てください。丸に、不動産の鑑定評価はこの社会における一連の価格秩序の中でその不動産の価格及び賃料がどのようなところに位するかを指摘することであるとなっています。
世の中には、社会には、例えばお米1票いくら、車1台いくらみたいに価格秩序があります。その中での不動産の価格賃料の位置づけを指摘する、示す、そういった役割を持っているのが鑑定評価なんだということになっていきます。社会にはお米1票いくら、車1台いくらみたいに一定の価格秩序がありまして、その価格秩序の中での不動産の価格賃料の位置づけを指摘する、示す、そういった役割を持っているのが不動産の鑑定評価なんだとの意義ということになっていきます。この役割という観点からの鑑定評価の意義をですね、読み替えたものが、はい、下に映ってください。鑑定評価の社会的及び公共的意義というところを見てください。それはまた、つまり鑑定評価はまた、この社会における一連の価格秩序の中で対象不動産の価格の占める適正なありどころを指摘することであるから、その社会的公共的意義は極めて大きいと言わなければならないとなっています。これ役割という観点からの鑑定の意義ね、読み替えた形で説明している内容です。価格秩序の中での不動産の価格の適正なね、ありどころ、位置づけを指摘する、そういった役割を持っているのが鑑定評価。例えばサラリーマンの何倍の年収の金額が不動産価格なんです。マンション価格はですね、新築マンション価格はサラリーマンの年収何倍くらいの金額なんです。こういった位置づけを示すことが、まあ、サラリーマンの幸福だったり、幸福だったり、さらにね、社会の成長発展とかにつながってきます。なので、サラリーマンの幸福だったり、幸福だったり、社会の成長発展に影響を与えるような、ね、そういった不動産の価格、位置づけを示す役割を持っている鑑定評価の社会的公共的意義は、極めて大きいんだとの内容が、この産業の基準の意味する内容ということになってきます。で、上の意義戻っていただきまして、ではね、3番目ですね、3番目は、ね、市場代行機能という観点からの鑑定がいいですね。3番目は市場代行機能という観点からの鑑定評価の意義が示されています。3番目の脈、市場代行機能という観点からの鑑定評価の意味です。つまり、あの鑑定評価というのは、なんか理想的な価格を求めるのが鑑定評価ではなくて、市場で実際にある価格を市場に成り代わって求めていくのが鑑定評価です。鑑定評価は市場代行機能を有しています。鑑定評価というのは、なんか理想的な価格を求める、そういったものが鑑定評価ではなくて、市場で実際にある価格を市場に成り代わって求めていくのが鑑定評価、市場代行機能を意味しています。この市場代行機能という観点からの鑑定評価の意義が、この丸三の意義で、丸三の意義、これピンクでマーカーしてあります。これ担当対策としても、ぜひね、優先的に暗記をしてほしいところを、これからピンクでマーカーしていきます。一章は一箇所です。できればね、頑張って暗記進めていただきたい。まずは暗記してほしいのは一章ですと、このね、3番目の意義です。担当対策としても重要です。優先的に暗記をしてほしいところね、今後ピンクでマーカーしていきます。産業ほどの定義ですね。これ、担当対策としても重要ですので、まずは一章においては、このね、丸三の意義ですね。ぜひ頑張って暗記ね、進めていくようにしてください。ピンクでマーカーしてあります。で、丸三の意義読んでいきます。丸三、不動産の鑑定評価とは、現実の社会経済情勢の下で合理的と考えられる市場で形成されている市場価値を表する適正な価格を不動産鑑定士が的確に把握する作業に代表されるものであるとなっています。鑑定評価というのは、理想ではなく現実の社会経済情勢下の合理的な市場の下で形成される誰しもが納得する適正な価格を市場に成り代わって鑑定士が把握する作業なんだとの意義で、これ市場代行機能という観点からの鑑定評価の意義です。鑑定評価というのは、理想的な条件を前提とするんじゃなくて、現実の社会経済情勢を前提として合理的な市場で形成される誰しもが納得する適正な価格を市場に成り代わって鑑定士が把握する作業なんだとの意義が3番目の意義ということになってきます。頑張ってね、ちょっと暗記一章ここだけですので、暗記ね、進めていくようにしてください。100回ぐらいブツブツ言えばなんとか覚えられると思いますので、頑張ってですね、まずはこの3番目の意義からですね、一章においては暗記をね、進めていくようにしてください。で、続いて4番目の意義は、これ、ね、行為主体、主体という観点からの意義が4の意義ということです。行為主体、主体という観点からの意義が4で示されています。行為主体ですね、主体という観点からの意義が示されています。
はい、じゃあ丸4を見てください。丸4、不動産の鑑定評価とは不動産の価格に関する専門家の判断であり意見であるとなっています。鑑定評価というのは、まあ、専門家であります鑑定士の判断意見を表明するものなんだということになってきます。なのでこれ判断意見を入れていいのが鑑定評価なので、同一の不動産について同一の依頼目的条件で複数の鑑定士に評価を依頼して結論の鑑定評価が異なったとしても、この異なること自体は全く問題ないんだということです。鑑定評価というのは、価格の専門家、つまりねプロであります不動産鑑定士が判断意見を表明するものです。判断意見を介在させて構いませんので、同一の不動産について同一の依頼目的で複数の鑑定士に評価を入れして結論の鑑定評価が異なったとしても、その異なったこと自体は全く問題ないんだということになってきます。判断意見も入れちゃいけないと、もうコンピューターに数字を入れれば鑑定評価なんてできちゃうわけですね。この判断が入れられることがある意味鑑定士の腕の見せ所、ある意味鑑定士の存在意義を示しているのがこのマリオン主体という観点からの鑑定評価の意義ということになってきます。間違いなし簡単で、こんな話、鑑定評価は客観的でなければならないので評価の立ては判断を介在させてはならないとか、そんなことはないです。鑑定評価というのは判断意見を表明するものだということになってきます。ではこの丸5です。5番目の意義はこれ価格形成過程、まあ、過程という観点からの意義が5番目の意義ということになってきます。5番目は、ね、これ過程という観点ですね。価格形成過程、過程という観点からの意義が5番目の意義ということになってきます。はい、じゃあ丸5見てください。これ過程という観点からの意義が丸5で示されています。丸5、不動産の鑑定評価とはその不動産の価格の形成過程を追求し分析することを本質とするもので改めています。3番目で鑑定評価とは市場代行機能を、市場になり変わった適正な価格を求めていくのは鑑定評価です。なので評価に当たってはその市場での価格形成過程を追求分析する必要があるんだとの意義がこの5番目の意義です。鑑定評価というのは市場代行機能を有してますので、その市場での価格形成過程を追求分析することを本質とするものが鑑定評価なんだ。これ過程という観点からの意義が丸5の意義ということになってきます。以上5つですね、まあ、特にこの3番目ですね、市場代行機能という観点からの鑑定評価の意義ですね、頑張って暗記ですね進めていくようにしてください。では最後の説、14ページ移ってください。はい、第4説、不動産鑑定士の責務ですね、責任義務確認していきます。責務はですね、3つのブロックから成り立っていますので、まずは、ね、ちょっとブロック分けしていきます。まず第一段落はじめの4行、ちょっと斜線かなんか切っていただきたいんですけど、この4行目までが第一ブロックです。第一段落4行目、後ろ斜線かなんか切っていただきまして、はじめの4行がまず第一ブロックです。で続いて5行目から下移っていただきまして、こうカッコ1ってあると思うんですけど、上2行さらにって表現がありますね。その前のところで斜線切ってください。このさらにの前までが第二ブロックということになっていきます。カッコ1の2行ほど上、さらにの、ね、前のところで斜線、さらにの前までが第2ブロックで、さらに以降が第3ブロックですね。それぞれ別々の観点からの責務が第1、第2、第3ブロックで示されています。では第1ブロックから見ていきましょう。1行目から見てください。では基準、土地は土地基本法に定める土地についての基本理念に即して利用日取引が行われるべきであり、特に投機的取引の対象とされてはならないものである。不動産鑑定士はこのような土地についての基本的な認識に立って不動産の鑑定評価を行わなければならないとなっています。はい、1行目、法律名マークをしてください。第1ブロック、どういった観点からの責務が示されているかというと、土地基本法からの要請が示されているのが第1ブロック、法律名土地基本法をマークをしてください。第1ブロックは土地基本法からの責務要請が示されています。で土地基本法、こちらの行政法規で学ぶ法律です。中身は、ね、そちらで詳しく確認していただきたいんですけど、これバブルの頃にできた、ね、法律で、例えば2行目、特に投機的取引の対象とされてはならない、こういった基本理念が示されているのが土地基本法です。なので鑑定士も
こういった基本理念を踏まえて評価を行わなければならないんだとの責務がこの第一ブロックということになっていきます。土地基本法においては特に投機的取引の対象とされてはならない、こういった基本理念が示されているので、鑑定士も評価の段階はこの基本理念を踏まえて評価を行う必要があるんだとの責務が第一ブロックということです。土地基本法からの要請が第一ブロックということになってきます。では第二ブロックですね、5行目からちょっと一気に読んでいきます。5行目から、不動産鑑定士は不動産の鑑定評価を担当するものとして十分に能力のある専門家としての地位を不動産の鑑定評価に関する法律によって認められ付与されるものである。したがって不動産鑑定士は不動産の鑑定評価の社会的公共的意義を理解し、その責務を自覚し、的確かつ誠実な鑑定評価活動の実践をもって社会一般の信頼と期待に報いなければならない。そのためにはまず不動産鑑定士は同法に規定されている通り良心に従い誠実に不動産の鑑定評価を行い、専門職業家としての社会的信用を傷つけるような行為をしてはならないとともに、正当な理由がなくてその職務上取り扱ったことについて知り得た秘密を他に漏らしてはならないことは言うまでもなく、ここまでが第2ブロックということです。では第2ブロック、どういった観点からの責務かと言いますと、ではね、6行目、法律名マークをしてください。不動産の鑑定評価に関する法律マークをしてください。第2ブロックは不動産の鑑定評価に関する法律からの要請責務が示されています。法律名、不動産の鑑定評価に関する法律マークをしてください。第2ブロックは不動産の鑑定評価に関する法律からの責務が示されています。やはりこちらの法律も行政法規で学ぶ法律です。中身やっぱりね、行政法規の方で詳しく確認していただきたいんですが、この不動産の鑑定評価に関する法律によって鑑定士は専門家としての地位を認められています。なのでその地位に見合った責務を負うでしょということです。例えば誠実な鑑定評価の実践をもって社会一般の信頼と期待に報いなければならない、そういった責務を負っているんだ、そういった内容です。で、試験対策上重要なのは第2ブロック、鑑定士は守秘義務というものを負っています。試験対策上重要です。で、守秘義務について示されているのがさらにの上2行ですね、正当なってところからもう一度見てください。ここから、ね、守秘義務が示されています。正当な理由がなくてその職務上取り扱ったことについて知り得た秘密を他に漏らしてはならないんだとの責務を負っています。これ守秘義務です。でマークしてください。正当な理由がなくてというところをマークをしてください。さらにの上2行ほどですね、正当な理由がなくてマークをしてください。鑑定士は正当な理由がなくて知り得たことを示してはならないんだとの守秘義務を負っています。なので例えば依頼者からの要請であったとしても正当な理由がなければ知り得たことを依頼者に示してはならないということになってきますし、ただ正当な理由があればいいので、ここはいかなる場合においても知り得たことを示してはならないとの足が出てきた場合にもそれは誤りなしということになってきます。依頼者からの要請だったとしても、こう正当な理由がなければ知り得たことを依頼者に示してはならないということになってきますし、ただ正当な理由があればいいので担当の足でいかなる場合も知り得たことを示してはならない、そういった足が出てきた場合にもそれ誤りなしということになってきます。で、この鑑定士の守秘義務は行政法規でこの不動産の鑑定評価に関する法律を学んだときに出てきます。なので行政法規で出てきたときに、あ、一章の責務のところで学んだこの守秘義務のことを行政法規でも学んでるんだなと、こう関連付けてですね、思い出せるようにしておいてください。で、第3ブロック、さらに以降は今学んでいます基準からの要請がさらに以降第3ブロック、守るべき5つの事項、遵守事項がさらに以降第3ブロック、基準からの要請で示されています。はい、じゃあさらにから見てください。さらに次に述べる事項を遵守して資質の向上に努めなければならない。括弧1、高度な知識と豊富な経験と的確な判断力とが有機的に統一されて初めて的確な鑑定評価が可能となるのであるから、普段の勉強と研鑽等によってこれを体得し、鑑定評価の進歩改善に努力すること。まさか私に言われているようなことですね。鑑定士になってからも勉強研鑽なんだとの責務がね、括弧1ということになってきます。括弧2見てください。括弧2、依頼者に対して鑑定評価の結果を分かりやすく説明を行えるようにするとともに、社会一般に対して実践活動をもって不動産の鑑定評価及びその制度に関する理解を深めることにより、不動産の鑑定評価に対する信頼を高めるよう努めることとなっています。まあ講談は当たり前ですね。
しっかり評価して信頼を高めなさいということです。で、前半はこれね、鑑定許可の結果を分かりやすく説明する、説明責任が前半で示されています。なんか難しい言葉を使って分かりにくく説明するんじゃなくて、分かりやすい文言を使ってですね、評価内容結果についてしっかりと説明する責務を鑑定士は負ってるんだ、説明責任です。これは重要ですかね。本当になんですかね、私の上ぐらい世代ですと、あのね、鑑定許可の結果のことをね、鑑定評価書っていうんですけど、鑑定評価の結果を示す証明のこと、鑑定評価書というんですけど、昔は鑑定評価書をですね、依頼者にですね、郵送で送って、もうそれでもうなんか終わりみたいな、そういった時代もあったんですけど、やっぱもうダメで、今ね、説明責任重要なので、しっかりと相手先に出向いて、で鑑定評価書を広げて、でこの利回りはこうこう超えた理由で採用しました、でこの賃料水準はこうこう超えた原因なので、将来的には下落すると予想しています。もう一つ一つ丁寧にですね、評価書について説明していく必要が、ね、最近は重要になってますので、この鑑定士の説明責任ですね、非常に重要視されています。続いてカッコ3見てください。カッコ3見てください。カッコ3、不動産の鑑定評価にあたっては、事故または関係人の利害の有無、その他いかなる理由にかかわらず、公平妥当な態度を保持することとなっています。どんな理由にもかかわらず、常に公平妥当な態度を保持して評価を行う必要があるんだ、との責務です。鑑定業界で今ちょっと問題になっているのは、依頼者プレッシャーという問題があります。依頼者から例えばね、高い金額で鑑定評価額を出してくださいといったプレッシャーを受けて、でそれに迎合してしまって不当に高い金額で鑑定評価額を出してしまう、これ不当鑑定でですね、あの懲戒になってしまいます、罰せられてしまいます。確かに報酬をもらうのは依頼者からです。じゃあ鑑定評価というのは依頼者のための金額を出すのが鑑定評価というと、そうじゃないんです。鑑定評価というのは依頼者等々の利害の有無ですね、その他いかなる理由にかかわらず常に公平妥当な態度を保持して誰しもが納得する適正な価格を求めていくのが鑑定評価なんだということです。確かに報酬をもらうのは依頼者なんですけど、依頼者のためになるような金額を出すことが鑑定評価かというと、鑑定評価かというとそうではなくて、鑑定士というのは自らだったり依頼者等々関係の利害の有無、その他いかなる理由にかかわらず常に公平妥当な態度を保持して誰しもが納得する適切な価格を求めていくのが鑑定評価なんだ、との内容がこのカッコ3の意味する内容ということになってきます。で続いてカッコ4見てください。カッコ4、不動産の鑑定評価にあたっては専門職業家としての注意を払わなければならないこと、プロである以上、プロとしての注意を払いなさいってことです。例えば依頼者から資料を受けて、その資料をね、もう安易に鵜呑みにしてチェックすることなく、その資料に基づいて鑑定評価をして、で間違った鑑定評価になってしまったとした場合には、やっぱそれはね、鑑定士は責任を負うんだ。プロである以上ですね、依頼者から提供された資料等々についてもですね、鵜呑みにすることなく、しっかりと注意を払ってチェックをした上で評価を行う必要があるんだ、との責務が4番目の責務ということになっていきます。で試験対策上重要なのは5番目の遵守事項です。15ページ上に移ってください。この5番目が試験対策上は繰り返し出されている重要な遵守事項ということになってきます。括弧5、事故の能力の限度を超えていると思われる不動産の鑑定評価を引き受け、または縁故もしくは特別な利害関係する場合と公平な鑑定評価を害する恐れのあるときは、原則として不動産の鑑定評価を引き受けてはならないこと、これ受託責任が示されています。で下から2行目マークをしてください。原則としてというところをマークをしてください。原則としてというところをマークをしてください。原則としてマークをしてください。能力の限度を超えていたり利害関係する場合と公平な鑑定評価を害する恐れのあるときは、原則評価を引き受けてはならないということ、逆に言えば利害関係がある場合にも一定の場合には鑑定評価を引き受けることができるんだということを示しているのが、この原則としてという文言になってきます。でこの原則としてという文言はですね、担当で間違いなしを簡単に作ることができる重要なフレーズということになってきます。はい、画面見てください。で間違いの足のパターンとしましては、まずは1つ目、原則例外逆パターンです。こんな問題です。特別な利害関係をし公平な鑑定評価を害する恐れのあるときにおいても、公平妥当な態度を保持していれば原則として不動産の鑑定評価を引き受けても構わないとなっています。原則
引き受けてはならないでしたよね。これ原則例外を逆にした誤りのパターンということになっていきます。で続いてパターン、例外なしパターンです。こんなしです。不動産鑑定者は常に公平妥当な態度を保持しなければならず、特別な利害関係する場合はいかなる場合であっても不動産の鑑定評価は引き受けてはならない。あくまで原則としてですね、例外があります。なのにいかなる場合であっても例外なしの誤りのパターンということになっていきます。このように簡単に間違いなし作ることができますので、この原則としてってフレーズですね、この後もねいっぱい出てきます。やはり間違いなし作りやすい文言ですので、この後の講義においてもこう原則としてっていう文言はですね意識してこの後ですね学習していくようにしてください。間違いなし作りやすいですねフレーズということになってきます。あと責務に関する問題ですと、担当の本試験ですと、こうこうこういった行為は責務に害する責務を害することになるのかみたいな、そういった問題が出ます。こうこうこういった行為は責務に反するみたいな、そういった問題が出ます。そういった問題はもう道徳論で判断すれば正解ですね、判断することができます。例えばこんな詩が過去の本試験に出ています。不動産鑑定士に課せられる責務の代償は所属する事務所の代償と比例する。どうでしょうか。不動産鑑定士に課せられる責務の代償は所属する事務所の代償に比例する。どうでしょうか。誤りだらしい。これ誤りだってことは道徳的に事務所が大きかろうが少なかろうが鑑定士に課せられる責務はですね同じです。事務所の代償によって責務は変わってきません。これ道徳で判断できますよね。そういった問題が出ますので、責務の問題は基本的には道徳で判断すれば正解ですね、判断することができる、そういった問題がよく出されたりします。はい、以上第一章ということになってきます。これ理論的根拠で抽象論なので、実はですねいきなり冒頭からちょっとね読みづらい難しい章なんですね。でこれ2章以降の具体的な概念を学んだ時に必ず1章に戻ってきますので、1章に戻ってきた時に、ああ1回目の講義で確かにそういうことをやったなと思い出せる程度にしとくことが、まずはね復習としての到達点で、そこまで十分です。細かいところはいいので、とにかく思い出せる程度に、戻ってきた時に思い出せる程度にしとくことが1章における復習の到達点ということになってきます。で復習において行うべきものは足別鑑定理論のまずはね星3つから解いていくということになっていきます。で解くべき足別なんですけど、この講義進度表パワーポイント画面集暗記ノートありますよね。でこのページめくりますと講義進度表がありますよね。と見てください。はい、第1回ですと扱ったのが総論第1章不動産の鑑定評価に関する基本的考察です。で合格基礎テキストの該当ページが目次からこれ16ページまでね学習進めました。で一番右足にこれ該当する足別の番号が示されています。今回第1回ですと足別上巻の4ページ足の1から38ページの足の121までがこれ該当箇所です。この中からまずは1回目の復習はですね星3つだけで大丈夫です。この該当箇所の星3つの足をですね、復習の際には解いて、で解説を見て、でテキストに戻って、しかもその前後関係も確認するですね、足別を解きながらテキストを潰していく、確認していく、これが鑑定理論の復習の仕方ということになってきます。はい、では今回はここまでにしておきます。はい、以上をもちまして第1回の講義を終了いたします。お疲れ様でした。